皆さんこんにちは、京都のサイクルショップ営利のリッキーです。今回はコストパフォーマンスの良さで人気急上昇中のブランドコーダブルームの乗りやすい初心者向けディスクロードの本命ファーナディスクティアグラのご紹介をします。コーダブルームは日本人が乗りやすいスポーツバイク政策をコンセプトに掲げ、日本人に寄り添い体格生活に合わせたスポーツバイクを作っている日本のブランドさんです。そのコーダブルームのファーナディスクティアグラは日本人の体格に合わせ加速性を保ちつつ乗り心地を重視したフレーム設計、コストパフォーマンスがとても良い高品質で親切なパーツチョイスと、人と競わず長距離サイクリングを楽に快適に走ることを重視したエンデュランスロードバイクです。それではスペックから特徴をお話ししていきます。まずは快適性と安定性に優れた高性能アルミフレームセットです。フレーム部分はアルミ製、ブランド独自の製造技術イーストエールが採用され、軽量かつ高強度に仕上がっています。ダウンチューブは大口径の断面形状で剛性の高い作りに、さらにチェーンステー部分も横方向に扁平加工したチュービングを取り入れ、地面からの突き上げを和らげつつ横剛性をキープしてくれます。これによりペダリングパワーをがっちり受け止め、推進力に変えることができます。弓なりにカーブするトップチューブは日本人の手足の長さに合わせて短めに設計されています。またヘッドチューブはリラックスしたポジションが取りやすい長めの形状に、コラムスペーサーも多めに入っており、ハンドル位置を高めに設定できることから負担のない走行姿勢が取れて初心者に嬉しいポイントになっています。フロントフォークはフルカーボン製で、タイヤからハンドルに伝わる振動を吸収し、サイクリング時の疲労軽減に効果的です。また下に向かって径が広がるテーパー形状になっており、ハンドル操作を安定させてくれます。実際に試乗してみると、ペダルの一こぎ目がスムーズで、そのまま踏み込めばパワーを反映しぐいぐい進む感じでした。乗り心地を優先したエントリーグレードのロードバイクだと、加速時にもたつきがあったり30キロオーバーの巡航がしんどいことがあるんですが、踏んだパワーが素直にスピードに変わっていく感じがあり、巡航も全然楽にこなせます。またカーボンフォークやチェーンステーが効果を発揮しているのか、体に伝わる振動はマイルド、アスファルトの継ぎ目などを走り抜けても突き上げ感は少ないので、サイクリングでの疲労軽減には十分な効果を期待できます。踏めばしっかり進む、気楽に乗れるフレームといった感じですね。次はコスパ優秀高品質なパーツチョイスです。まずはブレーキからです。その名前からも分かる通り、ファーナディスクティアグラはブレーキに油圧ディスクブレーキを採用しています。雨天時でもブレーキの制動力が落ちにくく、しかも油圧式のため従来のリムブレーキよりも軽い力でブレーキを効かせることが可能です。さらに前後ともフラットマウントにスルーアクスル仕様で、スピードが出るロードバイクには必要な繊細なスピード制御が可能となっています。そしてこの油圧ブレーキも含めたコンポーネントがシマのティアグラで統一されています。ドライブ関係は街乗りからロングライドまで幅広く楽しめる20速仕様です。 STI レバーも当然ティアグラ油圧ディスクブレーキ対応タイプで、430サイズの場合はショートリーチレバーを採用し、手が小さい方でも握りやすいよう配慮されています。長距離ライドなどサイクリングをすると、後半になればなるほど手や腕にかけて疲労がたまり、ブレーキや変速がおろそかになったりしますが、油圧のレバー引きの軽さや手の大きさに合わせたパーツチョイスで疲労感を大幅に軽減し、楽で安全にブレーキや変速操作ができちゃいますね。個人的な意見にはなるのですが、特に峠の下りでの安心感が全然違います。軽い力で確実に止まれるという安心感は精神的な負担軽減にもなり、ロードバイクの操縦テクニックが身についていない初心者にこそ恩恵が多いと思います。
そしてタイヤはコンチネンタルウルトラスポーツの 25C を装着しています。グリップ力が高く転がりの良いスポーツバイクデビューにちょうどいいタイヤです。ディスクブレーキになって装着できるタイヤ幅が緩和され、同じコンチネンタルウルトラスポーツのワンサイズ太い 28C タイヤを装着してみても、チェーンステー側のクレアランスがかなり詰まっていますが、まだ OK でした。タイヤによっては 30C ぐらいまではいけるかもしれません。太めのタイヤを履けることは地面からの突き上げ軽減になり、初心者にとってもありがたいですよね。その他スペックです。シマのティアグラをフルスペック採用で、税抜き13万円台というコストパフォーマンスの高さは半端ないですよね。またショートリーチ STI レバーだけでなく、ハンドル幅、クランク長、ステム長をサイズに合わせて長さを変更しており、体格にしっかりフィットしたパッチョイスをしてくれるところなどは、コーダブルームさんの乗り手に寄り添った心意気を感じます。ファーナシリーズだとリムブレーキモデルのファーナ105が価格がほぼ同じぐらいなので、迷われる方もいるのではないかと思います。重量が軽い方がいい、11速仕様がいいという方は、軽量でフル105採用のファーナ105がおすすめです。重さを気にせずディスクブレーキが欲しい、操作は楽で安全が一番と思われる方は、油圧ディスクティアグラ搭載で最新仕様のファーナディスクティアグラがおすすめといった感じでしょうか。さてまとめです。軽量かつ高強度のアルミフレームと、踏めばしっかり進む気軽に乗れるフレーム設計、コストパフォーマンスがとても良い高品質で親切なパッチョイスから、コスパが優秀の楽で安全に乗れる高性能ディスクロードと言えるでしょう。これからサイクリングを楽しんでみたいと考えている方には、コーダブルームファーナディスクティアグラおすすめです。動画を最後まで見ていただきありがとうございます。購入を検討されている方はこの動画を参考にしていただければと思います。今回紹介した商品はエイリーインターネットショップで取り扱っております。また商品の問い合わせなどはエイリンオフィシャルホームページからよろしくお願いします。リンク先は概要欄をご覧ください。ぜひご検討よろしくお願いします。